私が最近びっくりした話を聞いてください。タヌキを見たんですよしかも千葉でもうほんとすぐそこでタヌキを見たんです。え、猫かな。いや、タヌキなんですよ。だって猫ちゃんにしてみたら結構プクプク丸くて、え、どうですか、千葉でタヌキのあ、海浜幕張じゃないです。私が見たのは葛西です。あ、葛西東京か失礼いたしました。どうしようわー、葛西に住んでる方ごめんなさい。ちょっとこっち方面ですね。ちょっとお天気カメラで復習していきますあ、この辺です。あ、イオンの向こう側。いやー、え、そっかー、ごめんなさいごめんなさいごめんなさい。いや、どうしよう、もう顔向けできないもう一度戻ってくれた。どうしよう、もう今日ずっとお天気カメラでお伝えしていいですか音声のみでいいですか。いやー、申し訳ない。江戸川区でしたね、そういえばね、江戸川区ですよね。いやー、やっちゃった江戸川区ですよね。え、うん、ちょっと待ってくださいね。え、じゃあ葛西臨海公園から幕張じゃないですか、次の駅。その間に県境があるってことですか。あ、葛西臨海公園がと舞浜の間が県境なんだ。舞浜から千葉ですよね。うん、東京ディズフンフンフンがあるけど、あそこは千葉ですもんね。いやー、そっかー。いやー、ごめんなさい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 。いやー、ちょっとこればっかりは。え、じゃあ都内にタヌキがいたってことになりますね。そういうことですね。葛西は結構なんだろう、雰囲気が千葉っぽいと思ったんですよもうこれ以上やめましょうか。もう本当にこの、ま、が小窓すら消されて、あ、消された今日はね、音声でお送りしていきたいと思います。あー、ちょっと本当に葛西の方に今日はもう本当に顔向けて、次間違ったら音声飛びます。あ、どうしよう、もう今日3時間ずっと文字とあと川端さんとチャットでお伝えすることになりますね。危険ですね。いや、本当に申し訳ないです。ここからね、気を引き締めてお送りしていきたいと思います。申し訳ございませんでした。ではですね、ここからはしっかりとお天気もお伝えしていきたいと思いますよ。それでは皆さんからいただいていたウェザーリポートで現在の空の様子見ていきましょう。